春の小川は、1912年に発表された文部省唱歌である。初めて掲載されたのは、尋常小学唱歌第四学年用で、囲碁歌詞の改編があったものの、国民学校や小学校で現代まで100年以上に、渡って教えられ続け、世代を超えて歌い継がれている。二部形式で書かれた楽曲である。1912年。 尋常小学唱歌第四学年用に載った歌詞は次の通り。1930年頃までに生まれた世代はこの歌詞で習っており、口日の歌詞でもこのバージョンが記されている。1930年生まれである詩人の川崎洋は、学生時代に習った際にもこの歌詞であったことを著書に記している。なお、当時は作者の名前が伏せられていた。 著作権消滅済み学府は一時的に使用不能です。この曲の歌詞は2回改変された。このために世代によって覚えている歌詞が違うという問題ができた。国民学校への移行に伴い教科書が改定された。春の小川は3年生用の初等科音楽1に再録されたが、当時の国民学校例試行規則では、国語で 文語文を教えるのは5年生以上と定められていた。そのため、林流派が歌詞を交互体に変えた。さらに3番の歌詞を削除した。戦後の1947年、最後の文部省著作音楽教科書である3年生の音楽では再び歌詞は次のように改められた。この変更は民間の編集した教科書にも継承された。 1947年版の歌詞を教えるところもあり、また、新金ナ遣いに改められた1942年版の歌詞を教えるところもあり、地域、教科書、学校によってまちまちである。また、合唱用としてオリジナルの歌詞を教える場合もある。小田急千山宮峡代々木八幡駅間の線路沿いにある春の小川の歌詞作詞をしたとされる。 高野の自筆原稿は発見されておらず、歌のモデルの川については決定的な資料もない。作詞当時、高野は東京府豊玉組与与畑村の一角に今日構えていた。当時の一帯は一面の田園地帯であり、宇田川の支流の一つである川骨川と呼ばれる小川が田んぼを潤し、周辺にはスミレやレンゲが生え、メダカが生息していた。高野は 家族ともどもこの川に親しみ、それを歌ったのが本作であるという説がある。川骨川は1964年に東京オリンピック開催による区画整理で暗渠化されたが、かつての川の岸辺、小田急線の代々木八幡駅にほど近い線路沿いには、下避が建てられ、渋谷区教育委員会による解説が添えられている。また、渋谷区内で宇田川や渋谷川に合流することから、 歌の舞台として、これらの川が紹介されることがある。ただし、高野が現在の長野県中野市出身であることから、この川は高野の地元である長野県内のことではないかとする説もある。なお、一番の歌詞に歌われているレンゲは、水生植物であるハスの花のレンゲではなく、野草のレンゲ草を指している。1989年に日本の歌、 ふるさとの歌全国実行委員会が NHK を通じて全国アンケートにより実施したあなたが選ぶ日本の歌、ふるさとの歌で本曲が第9位を獲得した。2018年に小池栄子が出演するユニチャーム、チャームナップの CM ソングとしてこの歌の替え歌が使用された。フジテレビの子供向け番組、じゃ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 ん。で、 町あかりが歌のお姉さんとして変え歌大好物だよ。春の小川を歌い2019年発売のアルバムあかりお姉さんのニコニコ変な歌に収録された。ありがとうございます。